こんなことになるなんて。お父様にどう申し開きをしたらいいの？大丈夫ですか？すみません、お構いなく。冷たいお顔、冷たい声。お客様のお帰りだ。話も聞いてもらえなかった。帰る？どこに？私にはもう帰る場所なんてどこにもないのに。清子さん、あなたはもっと自信を持っていいのよ。奥様、でも私なんかがお見合いなんて。カズ、陽安寺住職の奥方。大丈夫。不安かもしれないけれど、これもご縁ですよ。ご縁ですか？そう、袖触れ合うも多少の縁というの。出会いは大切よ。子供の頃から祖母と来ていた陽安寺。学校に通っていないことを知った奥様は私に勉強を教えてくださった。私をご覧なさい。海外に憧れていたはずなのに、親の勧めでこんなお寺に嫁ぐことになって。悪かったね、こんな寺で。あら、いらしたんですか？ええ、あなたにお手紙ですよ。お邪魔したね、清子さん。清子さん、ともかくその方にお会いしてみて。もし嫌な人だったら悪態をついて帰ってくればいいのよ。帰るなんてそんなこと。私は家でもこの朝のせいで邪魔者ですもの。じゃあその時は尼さんになってうちに来なさい。大丈夫よ、清子さんなら。奥様。奥様の言葉を信じたかった。でも私には。様、咲夜様。ん？一時様はお金を受け取らずに帰られましたよ。滝川、岩倉家使用人、咲夜の世話係。もしかしてお顔もぶつけられたのかもしれません。目の周りにもあざがありました。申し訳ございませんでした。お怪我を見ますので失礼しますね。はい。ありがとうございます。ご迷惑をおかけしました。ご本人は何でもないとおっしゃっていましたが、あの顔で帰られたらご家族が誤解をするかもしれませんよ。そもそもお部屋であんな長時間お待ちになられた方は初めてです。お一人で返してよかったのでしょうか？お前、車を呼んだのだろう？人力車をお呼びするからとお止めしたのですが、どうしても歩いて市電で帰るとお聞きにならなくて。この雪の中か？はい。どういうことだ？名家の令嬢が車も使わず、雪の夜道を歩いて帰るだと。これまでも見合い相手の令嬢たちが何人もやってきた。彼女たちのきつい化粧の匂いと自慢話はうんざりだった。加えて資産だけが目当ての女性たち、目が見えないと分かると悲鳴に似た喪失感をあらわにした。幼少時まであった視力は年齢とともに視野が狭くなり、今では明るさとぼんやり人の輪郭が分かる程度。どうにかなりませんか？親は治そうと躍起になったが、実験のような治療を拒否し現状を受け入れてきた。人を介して嫌が王にも突きつけられる蔑視と屈辱。自分に湧き起こる感情にも嫌気がさし、見合い相手にも会わずに断るようになっていた。あの娘、見えないことが分かった私への配慮、悲しみを押し殺した涙声。お願いします。何よりこの胸をかきむしられるような罪悪感。くそ。滝川、間に合ってよかった。こんなに冷えてど
かお戻りください。あの岩倉様は上がる前にご挨拶を。それより早くお部屋で温まりましょう。でもせめて一言お礼を。一時様。はあ、私には運命を変えることなんてできないのかもしれない。